あ、持ってる？あ、これでいけそうだ。無理。さっき無理だね。ほら、ここいけないやん。サンタが出てる。薄いですね。きなこ。きなこ食べてない。これだけいいね。じゃあ行こうなんで。ほら行こうって言ってるから暗くならないうちに行かないと。うわ。
結構平べったくいった。こういうこと。美味しい。これをこういうふうにやって、これを例えばこういうふうにやってこういうふうにやって、でこれをこう、でキムチも乗せて、おおやばい。そのなぎここにちょっとこれでちょっとそのままでこれでこうもうそれでもいっちゃあるから。これだけね。もらうわ、もう一個。いいだべな。これどうだった？キムチが入ると断然美味しい。そう。あと本当あれ買うの忘れた。何？ニンニク焼いて入れた方がいい。美味しいね。何？これもいるね。もやし。もやし美味しいね。もやし入れると結構美味しい。
チーズ入れたい。チーズ入れない。チーズ入れて入れてない。